入れたいな。そっか、お水もあかんのか。水8時からじゃなかった？絶食絶水やわ。6時から。一匹入ってたらみんなそわそわする。なんかな。ご飯食べてなかったのかな。おいで、おいで、おいで、おいで。めっちゃ怒ってるやん。怒ってんのかな。なんか声がちゃうな、ちょっと。
めた。元気やな。ずっと泣いてる。出たいな。ごめんね。ほら。ママも入りたいな。遊びたいな。後ろにほらカピバラさんがおるから。ほら。お豆の暇つぶしに遊んだろうと思って、ちょっと持っていかないで、ちょっと持ってていい。お豆の暇つぶしに、よいしょ、よいしょ、ほら遊んだろう思って。よいしょ。ちょっと、お父さんお父さん持ってったら嫌やってだからお父さん持ってったらあかんって。ちょっとお姉さんお嬢さんお嬢さんかお姉さんしのきゃ。あ、来たちょっとお豆の暇つぶしに遊んであげたいのにな。ちょっと猫じゃらし。猫じゃらし猫じゃらし取りたいあ、そっか、ひまわりマフィンも反応するの。丸いもん反応するやん。ああドラえもん猫じゃらしもみたいな。取れへんな。また乗ったひまわりは猫じゃらし取りたくてしゃあないな。ほんまやほんまやニッキーは上乗ってひまわりはドア開けたくて。あれお豆お豆してそこでほら押さえられるとさ紐がそれ以上下に伸びひんのよほらちょっと難しいなよっちょっと秀吉
だから持ってったら嫌やってもうよいしょ。あかん。障害が多い。障害物競争。あ、お見送り来てくれたよ、ほら、お父さん。秀吉。よいしょ、これ邪魔だ。よいしょ、ちょっと行ってくるね。まあ、じゃあ行ってきます。